それではもう皆さんお戻りのようなので歌声コーナー始めてもよろしいでしょうか。ちょっとね画面が入りにくいんですけれども字幕が出ますので、じゃあぜひもう続けて8曲みんなで歌っていきましょう。じゃあ最初ゴンドラの歌ですね。後ろの方の写真。